こんにちは、スリーです。今回は、誰かが勝手に自分を高めてくれることはありえないの記事についてお話していきます。どうぞ最後までお付き合いください。どれだけ近くに素晴らしい指導者がいても、上手くなるには自分の力が必要です。誰かが勝手に自分を高めてくれることはありえないのです。求めていた結果が出たのなら、それはあなたが努力したからです。指導者はサポートするだけであって、それ以上のことはできません。今回はそんな指導の受け方についてです。H さんからです。水さん、こんにちは。いつもありがとうございます。早速、ストロークについて質問です。スクールは、コーチによって軸足に重点を置くコーチと踏み込み足に重点を置くコーチがいらっしゃいます。私はフォースタンスでいう B2 タイプなので、後ろ重心だからなのか、軸足をぐっと踏み込んだ方が楽に強めのボールが打てる気がします。ですが、踏み込み足に重点を置くコーチは軸足についてあまり触れていません。コーチが A タイプの方だと前重心のため、踏み込み足を意識するように言うこともあるのでしょうか。実際はコーチに聞いてみないとわからないのですが、フォースタンスについて私は詳しいわけでもないので、直接突っ込んでは聞きづらくて聞けません。スリーさんの個人的なご意見で構いませんので、お考えを聞かせていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。ということでした。で、それに対して私の回答ですが、H さんご質問ありがとうございます。フォースタンス理論について、におけるストロークの重心についてですね。まず世の中のコーチ全員がフォースタンスについて知っているわけではないので、生徒さんによって重心を、見極めてアドバイスしてくれる人は少ないと思います。なので、フォースタンスを知っている H さん自身で重心を転がけながら練習する必要があります。なぜなら、教える側は自分が信じていることをアドバイスするものなので、前重心のコーチは基本前重心での考え方を教えてくれます。フォースタンス理論のヒロトさんは、指導者の重心によって考え方が偏らないためにこの理論を公開していると言っていました。だから、自分自身で必要なものを学び取る姿勢でレッスンを受けてみてください。見える世界が変わってきますよ、ということでした。で、まとめなんですが、私が自分の持っている知識を公開している理由として、情報の取捨選択ができるようになってもらいたいというものが思いがあります。はっきり言って今の日本のテニス業界はスクールによって考え方が、教え方が全然違います。さらにコーチによっても違いがあります。そうなるとコーチによって上達できるかどうかが変わってしまうという大きな問題が出てしまいます。そこでいろんなテニス上達を公開することによって、情報を選別する準備をしてもらっています。ある程度テニス上達の知識があれば、教わった時の受け止め方が変わってきます。例えば、たまたま一緒にテニスをしていた人からアドバイスを受けたとしますよね。そのアドバイスがレッスンで普段コーチが言っていることと違う内容だったとします。多くの方はこういう状況だと結構混乱してしまうのですが、ある程度知識があれば、相手が何を伝えたいのかが理解できます。一番わかりやすい例だと、今回の質問者さんはフォースタンス理論だと後ろ重心というタイプでした。だけど、担当コーチが前重心のタイプだったら求めるアドバイスは違ってきます。正直、フォースタンス理論を理解した上で、前重心と後ろ重心を使い分けてアドバイスしてくれる人はそんなにいません。そんな時に私の記事で以前紹介したフォースタンス理論の存在だけでも知っていれば、このコーチは前重心だからこういうアドバイスなんだという気持ちで受け入れることができます。なので、たまに取りにくいアドバイスを受けた時は、こういう客観的な視点を持っておくと混乱しません。結局最終的に自分を高めることができるのは自分自身です。そのためにも普段から上達するためのアンテナを張って、程よく知識を集める姿勢をとっておきましょう。私の記事を数分でもいいから毎日目を通すだけで事足りるので、小さな努力を積み重ねてくださいということでした。まあ結局何が言いたいのかというと、ずっと受け身だとですね、指導者はね、あなたに何か教えてくれる人が必ずあなたのね、上達につながることをね、伝えてくれるとは限らないんです。あくまでもね、まあ指導者というのはね、ヒントをね、くれてるんですね。そのヒントをどう使うかは自分自身なので、ああ、自分に合わないなと思ったらね、それは使わなくていいし。でも、ああ、これはいいなと思ったら自分が選んでそれを取り入れたらいいんですよね。要はその判断しないといけないんですね。全部ね、取り入れてたら、もうわけわかなくなっちゃうんで。ただ取り入れるための選別方法として何か知識を持ってた方がね、選別しやすいですよね。その際に私が普段からね、情報配信しているので、それを読んでおいておくだけでもね、かなり知識っていうのは変わってきますので。まあ本当に私が普段出している記事を毎日毎日目を通しておくだけでもかなりね、テニスとかのね、考え方っていうのは変わってきます。そうすることによって誰かからアドバイスを受ける際もですね、冷静に自分には必要かどうかっていうのを判断した上でね、
取り入れることができますので、誰かにね、上達させてもらおうじゃなくて、誰かのヒントから自分でね、上達しようという思考をね、持っておいてください。それでは以上でこの音声を終了させていただきます。最後までお付き合いいただきありがとうございました。それでは失礼します。